アニメーションプロデューサーの大山です。よろしくお願いします。まあ、プロデューサー、かっこよく言えばプロデューサーなんですけど、みんなにお仕事をお願いするお手伝いさんみたいなもんです。撮影監督担当してます、高津と申します。よろしくお願いします。まあ、撮影監督っていうとカットごとにムービーを作ったりとか、画面の処理設計したりとか、そういう仕事をしてます。僕はですね、もともと CG がやりたかったんですよね。大学で、芸術学部でやってて、でそこで 3DCG 触って面白いなと思って、最初はこうゲーム業界を目指してたんですけど、そうです、意外とあんまり知らない人多いんですけど、まあ、ちょっとなかなか内定はもらえず、で、まあ、そろそろちょっと就職活動もやばいし変えるかってなった時に、まあ、アニメの撮影もちょっと影響されたというか、個人的に目指してる絵作りってなると空の教会とか UFO テーブルさん、はい、寺尾さんの絵作りとかはすごく、まあ、当時学生でしたけど空の教会見てはすごいなと思って。そうですね、まあ、ちょうどタイミング的にこう異世界ものみたいなのがすごい流行ってるタイミングの中での、まあ、ファンタジー作品だったので、まあ、そういった流れなのかなと思って原作触れてみたところ、全然なんかそっちとはまた違うベクトルのドタバタギャグコメディみたいなのの要素が強い感じだったので、まあちょっとあこれはいけるんじゃないかなっていうのはちょっと思いましたね最初は。ラストに関して言えばロイド君がもう本当にピュアで可愛いなと思いながら読んでましたね。まあ、主人公がね癖がない分、周りの固めてるキャラクターの尖り具合っていうのはなかなかすごいなとは思ってましたけど、ね、なんかまあバトル要素とかもきっと少なくてなんて思ってたところはあったんですけど、ね、そんなことはなかったなっていうところではありますけど、結構セレン好きですね。まあ、ぶっ飛んではいるんですけど、なんだかんだセレンも純粋というかロイド君好きだし、まあ、そのせいでぶっ飛んだ行動が多いってだけで、別になんかひねくれてるわけじゃないので、まあ、純粋に可愛いなと思って見てましたね。そうですね、まあ、やっぱロイド君がみんなに愛されるキャラクターにちゃんとなるようにっていうのはすごい意識されてましたね。であとは、まあ、マリーであったりとかっていうところが、まあ、半分保護者みたいな立ち位置になったりするので、まあ、その辺のこうポジションを割と明確に出せるように設定付けみたいなのはされていたかなとは思いますね。そうですね、ラスダンは、キャラクター処理を結構凝って作ってまして、まあ、原作にあるような柔らかい雰囲気とか可愛い雰囲気を出したくて、まあ、ちょっと技術的な話にはなっちゃうんですけど、色トレスっぽい処理を入れてたりとか、あとはちょっと線の強弱を、まあ、入れてたりとかして、まあ原作のもっと可愛らしい雰囲気を出すように頑張りましたね。前編通して通常のアニメーションよりもちょっと違うことっていうのをやってるので、意外とそこ見てもらうと面白いんじゃないかなと思いますけどね。そのいわゆるこうアウトラインのやつがこう普通の色じゃないって多分意識してみないと意外とわからないと思う。そうですね、和数ごとで言うと男女に行くのってあれ9話でしたっけ。9話ですね。そうですね、その話で結構ロイド君がニコナと結構ガチバトルするんで、あの辺の一連は撮影的にも光物をバリバリ入れて綺麗にしたりとか、まあ、あとガレキとか土煙とかいろいろ処理入れてるんで、撮影はよく魔法って言われますけど、実際は錬金術なんで素材ないとできないから無からは想像できないんで、ベースを用意して、用意しないと練成できない。よく言ってます。僕とかは最初の処理テストとかで監督と、うん、まあ試写席の相田さんとお会いした時に結構印象が良かったんで、なんか監督とか、まあ、試写席さんによってやっぱ色変えちゃってるんで、撮影で今回色取りとかしてるんで、やっぱその色が変わるのは嫌だみたいな感じが、まあ
よくあるんですけど、うん、今回相田さんとかも全然心よく、あ、いいですね、可愛いですねって感じで監督とかも言ってくださったんで、すごい、あ、やりやすいなと思って、うん、最後までいろいろ処理作ってみたりとかして、うん、最後結構楽しくできましたね。業界を目指す方にお伝えしたいこととしては、本当に仕事って、ね、大変なことの方が圧倒的に多い中、この業界特に大変だと思うので、好きでいるということをずっと続けられるっていうのが一番大事かなっていうのはあるん で、ね、なかなか撮影でこういった機会を持ってもらうことがないんで、なんか、まあ、これまでのマスでもいいですし、これからのマス、まあ、もしくは他の作品でもいいんですけど、撮影とかにも興味を持って見てもらえると個人的には嬉しいなと思います。アニメが好きであればもちろん撮影だって続けていけると思うんですよ。もう本当にアニメを、まあ、映像作りっていうのを好きで居続けてもらえれば、気がついたら10年15年って業界にいて、なんか知らん間に立場ついてきちゃったみたいな風にはなるかなと思うので、これからもラスダンよろしくお願いします。バイバーイ。